スイスザルーザルーこんにちは。どうスイス旅する一番最後がメインでしょ。旅をする旅人は泊まれつくそれが一番自分たち の, そ, のそもそものまずドイツ語のレベルがゼロもうゼロ皆無皆無注ぎ方ちょっとカッコつけてる。スイスにスイスにサルンサルンチュアーサカイスス。あ、おいしい。コール大丈夫だからね。あ、コマエスター。皆さんこんにちは、マコです。私が言わなきゃダメだったね。てかなんでこれワンセットしか持ってきてないの。今回はね、スイスに住んでるマリナのところに、まあ、遊びに来たっていう感じなんだけどついでに、まあ、なかなかね、こうやって私もドイツ住んでるし、マリナスイス住んでるしいいか悪いかは別としてなかなかいないから、ちょっと軽くお酒じゃないけど飲みながら話そうっていう。ノーマルで、うん、そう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 。フランス出身のポテチでーす。 4.5 スイスフラン本当に高い。それ600円ってことでしょ。そうだよ、やばすぎ。じゃあ私こっち行くわ。今日昼遅かったからね。うん、あのちょっと夜は軽めに軽めにボリューム軽めにいただきます。美味しい。うん、え、めっちゃうまい。やばい、店出せる。こっちだよ。ガチでうまい。うん、やばくね。こんな感じ。水しぶきがちょっと今の天気見せてあげる。めっちゃ良くない、こんなところで。アメリカにもともとサンフランシスコに住んでて、うん、そこから、まあ、日本一回帰ったんだけど、またスイスに、まあ、ご縁があって来たって感じ。さようでございます。さようでございます。まあ自分が知ってるマリナのことって言ったらそれぐらいかな。さようでございますね。めちゃめちゃ振り返るっていう。マリナなんでじゃあアメリカに住んでたかっていうと、オペアでオペア留学っていうのがあるんだよね。うん、受け入れをもらいながら、うん、ホームステイして、うん、そのお家のキッズを見て、うん、だから旅するっていう。旅する。てか一番最後がメインでしょ。旅をする。旅人は泊まれつくるっていう。それが一番、うん、すごいと思うのはマジで何、やっぱさ、オペア留学で行ってもオペアのその留学友達でつながるんでしょ。うん、マジで全員エスパニョール。あ、そうです。ラテン系。ラテンガールズと同じなので、うん、アメリカに留学してたけど、うん、なんかアメリカンっていうよりはラテンみたいな。あ、もう帰国する前に、うん、もう友達みんなに。ハーフコロンビアのだから私、うん、って言ってみんななんか、あ、そうなんだって現地の人も信じるくらい毎日レゲトン聴いて。いやでもさ、だからこそさ、ハッピーな生活だったんじゃない。やっぱ向こうの人ってもうさ、う、ね、言葉のあるも、もう朝からガンガンレゲトンサルサ爆音。すごいね。すごいね。なんかその話で言ったら、自分あのマリナやっぱそこでさ、ラテン系の子たちと仲良くなってさ、いろんな自分は旅の話をねマリナから聞いてるんだけど、一番好きなストーリーが、うん、車の後ろに自分たちのなんだっけ、 SNS インスタのアカウントを、なんか覚えてるよ。あの実はね、マリナはサンフランシスコに住んでる時に、自分が仕事で LA に行ったんだよね。その時に会ってて、でそれでその車の中で話してて、めっちゃアメリカの
そのテレビの奥に出てくるようなことしてるんだ、ね、そうマジでおもろい。ちょっと話してあげて。車の後ろに、それはロードトリップに行った時があって、うん、車の後ろに、うん、We are single っていう、 もう私たちあの相手いませんみたいなね、彼氏なしで、フリーです単身ですみたいなのを、うん、もうみんなで書いて、うん、もうガムテープガンガンにして貼ってそこに自分たちのインスタグラムのアカウントを書いて、うん、サンフランシスコからマリブロサンゼルス、うん、サンディエゴ、うん、ネバダネバダベガスまで行ってサンフランシスコからまですごいね見てくるっていうのを2020年の10月末とか、だからもうガンガンコロナ禍よ。おもろいね。コロナ禍で本当にもう全部サンフランシスコとかのレストラン閉まってて、うん、バーも閉まってて、うん、出会いの場所がないわけ。なるほどね。だからもうなんとかして、うん、出会いの場所を作ろうって考えた唯一の方法がそれで。あとは普通に週末とかサンフランに行くのに友達が運転してる車でもう窓を全開にして隣の犬になってるイケメンにどうイケメンをどうやって落とせるかみたいな、うんうん、いやマジでやってることがおもろすぎる。いやすごいな。それで DM もらった人のパーティーに行ったりとかすごいわ。もうさ、うん、これがなんか自分が想像してるアメリカ、うん、アメリカ、うん、あでもアメリカにじゃあ住んでて2年間住んでたわけやん、うん、からのスイスどう？ぶっちゃけ自分は多分あの同じようなことを思ってると思う。マリナと自分がドイツに来た時と感覚想定外なことがいっぱいだね。まず英語がなんか思ってた以上に通じないし、うん、街の標識とかもほぼドイツ語、うん、店に入ってもドイツ語のメニューしかなかったり、アイス注文するのに花屋さんがドイツ語しかわかんないから、うん、本当になんかもうなんとかジェスチャーでとか、うん、そうマコが言ってたみたいに、うん、なんか日本人とちょっと似ててジェスチャーとかで読み取ってくれようとする姿勢はみんなあるから、うん、そこはなんか優しいなと。あれあれあれさっきもうちょっとでも、うん、まあ日本人と似てるのよ、うん、なんかねそうだね、あの壁が一つあって、うん、常に、うんうんうん、それをぶち破ったら仲良くなれるけど、そう打ち破るのに時間がかかるみたいな。嫌いで壁があるってわけじゃなくて、そう普通にね、普通にだからもうアメリカ人がやっぱさ、あれだけフレンドリーで陽気なわけだから、うん、それに慣れちゃってから来るといやもうみんなドライだよみたいな。本当に自分らって共通してる部分が、まあ、お互いスイスとドイツで、こっちはマリナの方はスイスの中でもドイツ語圏で、私はドイツだからもうドイツ語じゃん。で、お互いマリナは言ってしまえばスイスに来たくてスイスに来たわけじゃないし、自分もドイツに来たくてドイツに来たわけじゃないのよ。あのお互い日本を出たくて出たみたいなところがあるから、まあ、もちろんねスイスもドイツもいいところはあるんだけど、うん、自分たちのそのそもそものまずドイツ語のレベルがゼロ、もうゼロ皆無皆無で、じゃあドイツ語頑張ろうかっていうのもパッションも、まあ、実際はないみたいなところがあったりするので、まあ、余計ね余計、うん、本当にギャップにやられるよね。もうグサグサバイグサグサ打たれてる、本当にフルボッコなんだから。そうすごいよ、俺英語喋れないから、うん、みたいな、うん、すごい本当にね、どうしよう、ちょっとどっちも喋れないかも、どうするこの状況って今結構うん、間違いない。いやでも本当に
言ってることはマジでバカバカしいことなんだよ。だって外国人が日本に来て思った以上に日本語って言ってるようなものだから、うん、あのドイツ来て思った以上にドイツ語だったっていう話なんだけど、そう、でもこっちに来てようやく日本に行く外人の気持ちが分かったっていうか、日本で生活する外国人の気持ちが理解できるようになったっていう、うん、マジであの道の標識、うん、わけわかんないし、ね、お店で英語通じる人少ないし、うん、本当に間違いない。みんなとりあえず日本でよっかとりあえず日本のいいことも悪いこともすごくわかるよね本当に、まあ言えることは日本は本当に便利で素晴らしい国です。そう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 。よく言う言葉だけど、今ある幸せ、その便利さがマジで便利、うん、っていうか幸せなこと、うん、結構上、その幸せのレベル、世界レベルで見たら本当に、そう、本当に日本ってすごい便利な国なんだなって思う、うん、あんだけ便利で、うん、ね、生活がしやすくて安全な国って、うん、本当にね、ないかも、はい、すごいよ。楽しいから別として、うん、楽しいから別として、まあ合う合わないあるからね、うん、そう、すごい、まあ雲があってこれだからね、これ映ってんのかな、あ、すごいよ、すごいよ、どうですか、絵になってます、いい感じ、スイスに馴染めてるかな、綺麗でしょ、雲があってこれだからね、雲がないときはもっとすごいでしょ、うん、すごいってさっき言ってたマリナが、でもちょうどいいね、天気的にも暑くなくて、そうだね、うん、そう、食事の壁よ、マリナさ、こっち来てなんかあった、合う合わないみたいな、あるあの、この正直でよろしい、この国あのチーズの国なんですけど、うん、チーズが本当に毎日出るんだよね、うん、でいろんな種類の、うん、体がもうね受け付けないチーズをチーズ見るとちょっとねもういいってない、ちょっともう本当に目がこうなっちゃう聞いた話はスイスの人は夜ご飯は冷たいもので済ませるみたいな聞いたことがあって、らしいね、そうだから冷たいものっていうのは火通してクッキングしてじゃなくて、もうパンにこういう感じ、そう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 、こういう感じ、アパタイザーみたいな感じでもう乗せたら終わりみたいな料理らしいから、私のお家も基本金曜日から土曜日の夜ご飯はサラダにパンすごいよね、結構ちょっとこれきついね、うん、多分食事の壁は圧倒的アメリカよりもヨーロッパの方が高い、うん、全然気にならない気にならないねし、本当にね、私旅する以外はマジで基本自炊なんだけど、アジア系のスーパーも日本のものが手に入りにくい、うん、まあ、高いっていうのもあるんだけど手に入りにくい、そもそも置いてないってことがあったりするから、それ、うん、なんか、うん、アメリカの普通のスーパーでも、うん、一応アジアコーナーみたいなところがあって、うん、若干日本の照り焼きとか、うん、ポン酢とか、うん、マヨネーズとか売ってるのよ、うん、基本向きは、うん、でもこっちマジで売ってない、そうでしょそうなの、本当にそうなの、マジで売ってないから、うん、売ってたとしても例えばさ、アジア系のスーパーとかであのもうお弁当みたいなチルド系のとか、うん、てるやつ、そうそうそう、置いてたりするよ、ご飯、うん、お米食べたいなと思って、でなんか薄いお肉の、こっちの人薄いお肉系ないからさ、うん、薄いお肉のなんかすき焼き風みたいなお弁当、うん、あー美味しそうだなと思って買って食べるとね、ご飯が、私の勝手なイメージかもしれないけど、韓国系のアジアスーパーが多いから、うん、お米が結構ちょっとべちゃっていう感じ、うん、それが私はダメでね、本当にどこのなんかおにぎりとかたまに置いてたり、うん、寿司とかするけどどこもダメだね、うんうん、むずいね、
なんで日本ってあんなにこう美味しいんだろう、ね、美味しいんだろう。なんで、すごいなんでなんだろう。なんかさ、スイスもさ、チーズフォンデュ有名じゃん、うん、で、多分日本でチーズフォンデュをパーティーとかでみんなでやったらそれは盛り上がるし、うん、美味しいと思うんだけど、それを毎日って考えてみ、ちょっとしんどいね。おもろいね。チーズになっちまうよ。本当にチーズになっちまうよ。ヨーロッパかっこいいってだけで来たらちょっとね、うん、ガン住んでみなきゃわからない壁がね、うん、本当そとんでもないんで、多分ヨーロッパは住まなくていいと思う。それは言わないで、それは言わないで、もう私はあのデュッセル推しで行きたいんだから。頑張ってもうこの壁を上げたい。またさっき言ったけど、マコはやっぱ2年待って海外進出じゃん、うん、私その2年やっぱアメリカにいて、一回日本帰ったけど、ここ来る前もアメリカ行っちゃったから2週間だからもうアメリカが恋しくて恋しくてしょうがないのよ、彼女は。もうアメリカベースでこれに飛んじゃうと完全にね、あのマリナのあのオペアの2年間で完全にマリナはアメリカナイズされたね、かぶれちゃった本当に自分で言うけど、いやいや本当に、でもまあ5に行ったら5にしたからだから、かぶれるだけかぶれろって私は思ってるから。まああのその他の話はいろいろ前から聞いたけど、まあ面白いね。面白いなって、面白いなって、うん、というわけでもうね、だいぶ暗くなって、もう時間も時間なんで、今回もこの辺で終わりにしたいと思います。ザク、マリナ、まだまだ出てくる、スイスにいれば出てくれると思うので、